皆さんこんにちは。22歳からサッカーを始めてセルビアに挑戦しているヒカルです。今日はセルビア3日目で、昨日練習だったんですけど、チームの今日はオフなんで自主練します。自主練場初めて行くっていうか、自主練に使えるかわかんないけど、 Google マップでいろいろ目星つけたり、現地のセルビア人とかいろんな外国人に聞いて、まあ、ここは自主練無料でできるし、ゴールもあるんじゃね、しかも天然芝じゃねみたいなところの場所を知ったんで、そこに今日行ってみます。自主練行く前にいつもやってるこの足裏とか足の指を使えるウォーミングアップしてから行きます。昨日セルビア到着して初めての練習でした。自主練は日本でもずっとしてたんですけど、ちゃんと人とゲームとかをしたのは多分4日ぶりくらいなんで、なんか久しぶりにちゃんと動く感じ、やっぱ自分のコンディション整ってない感じもあって、やっぱちょっと今体に張り感があるから、まあ、無理せず、もう2日後試合なんで、しっかり怪我しないように足の指のウォーミングアップします。タオルつかみってよく言うんですけど、足裏とか足首ちゃんと使えるようになる、まあ、怪我予防のウォーミングアップでもあります。よし、準備完了。チャオ。まあ、自主練場もちゃんとリサーチした上で、俺は今のホテルの場所を決めました。自主練場はここから歩いて 800m くらいなんで、まあ、10分も歩けば行きますね。セルビアの道は歩道あるけど、めちゃめちゃ路駐してる車があるんで、歩道めっちゃ狭いっす。こんな感じでね、工事のやりかけも結構ありますね、セルビアは。で、結構ボコボコしてる。こんな感じでめっちゃ路駐っていうか、歩道に止めてあるから、前から人が来た時は、どっちかがこの車道歩かなくちゃいけないっていう状況なんで、結構怖いっていうか、引かれないようにいつも注意してます。サッカー選手にはマジでいい場所かもしれん。後ろ見て前見て、めちゃめちゃサッカーの方が鍛えられる場所かもしれません。セルビアはもうサッカーしながら歩いてる感じ。ここはなんかジプシーとかロマって呼ばれてるんですけど、そういう北インド系から来た人たちが住んでる場所ですね。ちょっとクロアチアでは差別されてた民族なんですけど、セルビアでもちょっと差別されてるのかもしれません。あんまり豊かな暮らしはしてない感じの人たちなんで、物を盗むみたいに思われてます。実際盗むこともあるらしいです。セルビア人、挨拶が握手っていうじゃなくて、ハグしてチュッチュ、ほっぺにチュッチュッって2回両ほっぺにするみたいな。しかもそれを女同士とかだけじゃなくて、男女でもやるし男でもやるみたいな。別にそれは恋愛とかじゃなくて、友達の証というか初対面でもやるし、それがもう挨拶。日本は会釈してこんにちはみたいに、うっすみたいな感じだけど、向こうではハグチュッチュが挨拶ですっていうギャップもあるんで、俺もこっちでトライします。で、自主練に話を戻すと、そう、今朝9時だから多分グラウンド空いてると思うんだよね。今から行くのはどっかのローカルなチームのグラウンドで、3面持ってるチーム、まあ、3つもあれば空いてるだろうし、どっかしら。しかも活動は基本夕方とか夜なんで、朝はグラウンド空いてんじゃね説ということで、朝に行くし、俺朝に運動するのが好きなんで朝行きます。あそこさ、小学校なんですけどグラウンドがある。あそこも自由に使っていいんですよね。今から行くグラウンドが、もし使えなかったら今見た小学校のグラウンド使います。クロアチア人の友達に聞いたところによると、中学校は存在しないんですけど、小学校とか高校に自由に入っていいっていうか、校舎っていうよりグラウンドは自由に使っていいらしいんで、そこはなんか日本との違いだな。日本では小学校とか高校入れないんで、変質者対策かわかんないですけど入れないから。セルビアとかクロアチアでは小学校が8年まであって、高校は4年生っていう感じで、中学校が存在しないです。うわ、この左側なんだけど、多分入り口マジわからん。多分こっちやな。グランド無料で使えますように。あれ、こっちから入れんの。うわ、待って待って、練習使ってんじゃん。勝手に人が使ってるだけかな。あ、いや絶対これさ、無料で使えるパターンやん。こういう系か。これシュート打てないやん。このゴールネットないのは聞いてたし、なんか予想はついてたけど、これ後ろに壁ないからシュート打てない。向こうならシュート打てんのか。
これ多分自由に使っていいパターンかもしれん。けどなんか陸上選手というか走ってる人たちいるから、その人たちがワンチャンチームかもしれんから、お前何勝手にやってんだみたいになんないように謙虚にやります。向こう行きたいけどな、このグラウンド使っていいのかマジわかんねえな。ズドラボ、どっかのチームなのかな、いや個人だと信じたいけど、まあとりあえずここら辺でウォーミングアップして、行けそうならこっちに入ります。早くサッカーしてウォーミングアップも好きだけど、こんないいグラウンドだとサッカーしたくなっちゃうな。いいグラウンドっていうか雑草みたいな天然芝だけど、グラウンドを見つけた感動が大きすぎてサッカーして、こういう感動があるから海外生活はやめらんねえなーって感じですね。自主練はねできるだけトレシューでやろうとしています。足への負担が少ないし、俺ちょっとアキレス腱が痛くなりやすい体質というか体なんで、足裏とか体への負担が少しでも減るようにできるだけトレシューで自主練はします。いやもうこれ自分次第で、マジでコンディションいくらでもこれ上げれるわ。ほんと自分次第だな、こんなにグラウンドあるんだから。それではね、こっちの反対側の入っていいかわかんないグラウンドに入ってきます。怒られたら出ます。入った。もじゃ。今自主練終わってストレッチとかクールダウンして家へ帰ろうとしてます。いやもうセルビアすごい、こんな天然芝でしかもゴールもあってグラウンドが使い放題かわかんないけど、少なくとも午前中はめっちゃ空いてる。今俺が練習してたのは14歳のアレックスっていう子なんですけど、結構上手かったし、他にも結構一人で来てるサッカー選手がいて、あそこ行けば自分から話しかけさえすればもういくらでも練習相手いるみたいな。でアレックスともさっき連絡先交換したから、いついつ練習しようぜいいでもみたいにできるし、もう最高っすね。まず練習相手に困んないというか、何人か集まれば鳥かごとかゲームもできるし、ヨーロッパがサッカー強い理由が分かりましたね。あんだけグラウンドがあれば。日本だとボール使ってるだけで怒られたりとか、まあゴールなかったり、そもそも砂というか土だったりするから、
で、まあ、あとは8月下旬から始まるクロアチアリーグまであと1ヶ月半ちょいあるんですけど、それまでに走れる体とか戦える体もそうだし、11対11の感覚も持って養っておきたいんで、それに向けて計画を練ってて、まず2日後にあるトーナメントカップ戦11対11の、俺が今練習参加してる FC55 55秒グラード、それに行ってちゃんとコンディション戻しつつ、終わったらズラトナズベズルっていう、もっとレベルの高くて、セルビアの3部とか2部とかと練習試合やってるらしいんで、めっちゃいい練習試合になると思うし、11対11もこのプランがハマればセルビアでコンディショニングできるんで楽しみですね。もう自主練環境は見つけたから、まあ、あとは11対11とか対人ができる場所、チームとしてできる場所を見つけるのと、あとは怪我しないようにコンディショニングというか、まあ、あのグラウンド走ってれば体力はつけられるけど、またフィジオ行ったり、この YouTube もちゃんとやって収入の柱も立てて、あと食事だ、やっぱ日本と食事が違うんでちょっと難しさはある、どういう食材取ったらいいかとか、それも今試行錯誤しながら、俺の住んでるホテルはもうキッチンめちゃめちゃ広いから、多分20人くらいお客さんいるのかな、ちょいちょい混むけどあんまストレスなく料理できる、特に朝とかめっちゃキッチン空いてるから自由に料理できるし、自炊もちゃんとやれば栄養も取れると思います。とにかく怪我なくやっていきます。すごい電話機だった、日本にも今電話機ってあるのかな、あんま見たことないけど、うわめっちゃここ住みやすいわ、もうあのホテルも住み心地いいし、自主練場もあるし、フィジオも近いし、他にも、まあ、ジムも近い、まあ、無料で使える公園のジムもあって、やっと家に着いた、よし、シャワー浴びます。さっきプロテインとかグランドに持ってって保湿系のドリンクとか飲んだんですけど、それに加えてバナナを食べます。これから料理するんですけど、バナナの方が多分吸収早いんで、プラスサクッと食べれるんで、うん、いいの。ご飯自炊しようと思ってたんですけど、もう朝すでに自炊したし、俺がもうすでに買ってホテルの冷蔵庫にある食材で作ろうと思って、ほぼ朝と同じメニューになっちゃうんで、お気に入りの肉屋さんがあるんでそこに買い物に行きます。俺のホテルから徒歩3分くらいで着きます。ここがお気に入りのお肉屋さんです。こんな感じで、and to コバチェだ。パプリカ。オーズ。イエダ。イヤヤ。お前パンいるかって聞かれて、あ、無料なんだ、ありがとう、1個ちょうだいって言って、でっかいパンもらったんですけど、いや70テレビアンダイナーねって言われて、いや無料じゃないんかいっていう、有料でパンをもらいました。もも肉と手羽先みたいな翼のあたりのお肉と、パプリカの中にお肉入れてなんか煮込んだやつと、ラザニア、なんかチーズと肉の牛肉のやつと、あとパン、でっけえパン、意外と値段しました。1700セルビアンダイナー、日本円に換算すると1900円くらい、結構するなってびっくりしました。まあ経験なんで美味しくいただきます。あとは宿にサラダがあるんで、そういうの食います。
2日後にトーナメントの公式戦があるんですけど、俺は今ベオグラード住んでて、ベオグラードじゃない、バリナバシナみたいな感じの、こっから車で3時間弱行ったところの場所で開催されるから、明日の昼にチームメイトの車で移動するんですよ。なので今日は試合前ってこともあってフィジオに行きます。で、今フィジオに向かっています。チームでの練習でふくらはぎに打撲あったりとか、あとは復帰明けでコンディション整ってないのもあって、ハムストリングとかふくらはぎの張り感とか、そういうところを、まあ、あとクロアチアで1ヶ月前に負傷した足首の残りカスというか、ほぼ治ってるんですけど、まあ、かすかななんか腫れとか、かすかな違和感とかが残ってるんで、そこをケアしてもらいます。俺今28歳なんですけど、大学生の頃とか高校生の頃とか、社会人になっても25、6までは怪我知らずっていうか、怪我とかしてたけど、なんかそんな気にならなかったし、だんだん24、5、5くらいかな、筋肉系の怪我もするようになってきて、27歳で臨んだクロアチアリーグも初の俺13試合戦うっていう初めての経験だったんですよ、サッカー選手として。慣れてないのもあるし、まあ、そんな大きな怪我はしなかったんですけど、細かい怪我に悩まされたし、自分でケアっていうのは今までもずっとしてきて、毎晩ストレッチしたり、自分で指でほぐしたり、トリガーポイントとかラクロスの硬いボールとかでケアしたり、あと低周波治療器で電気治療したりとか、そういうことはしてたんですけど、やっぱ一人でやるのには限界を感じてるんで、定期的にフィジオとか行って専門家に体をほぐしてもらったりすることは大事だなと思ったんで、行ってきます。フィジオはね、ちょっと都心部っていうか、まあ中心街ってほどじゃないんだけど、結構人通りが多いところにあるんで、この YouTube でそっちを撮影するの初めてなんで、ぜひ楽しみにしていてください。俺のホテルはちょっと田舎というか外れにあるし、俺の練習場もちょっとベオグラードの田舎というか外れの方にあるんで、こういう都市部に行くのはちょっとドキドキワクワクしています。この前の歩いてる人みたいなおしゃれな人も多いです、都市部は。じゃあすごいでしょ、なんかこんな、すげえ歴史の教科書に出てきそうな第一次世界大戦、なんかそんな感じの、サラエボ事件とか、そういう、サラエボっていうのはセルビアの隣のボスニアっていう国の首都なんですけど、なんかそういうヤバそうな雰囲気、危険そうな感じが漂うところっすね。まあでもここにいる人たちめっちゃ綺麗だし、めっちゃ優しいし、すごいいい人たちばっかです。でこのね、線路にはなんかトラムっていうのかな、そういう車じゃないバスも走ってて、この上の電線に伝って走る系のバス用の道ですね。こんな感じで結構信号あるんですけど、セルビア人たち、これ渡れるっしょ、渡れるっしょ、これ赤だけど、やばい、やばい、気をつけろ、気をつけろ。こんな感じでね、自由に渡っていいというか、自己責任です。自己責任で赤でも青でも関係なく渡ります。それがセルビアです。フィジオでやってもらうのはスポーツマッサージっていうマッサージ、まあ全身やってもらうんだけど、全身をなんかオイル塗ってパンツ一丁塗ってマッサージしてもらう。クロアチアとかでそのパンツ一丁のオイルマッサージは男の人にやってもらったんですけど、セルビアのこのフィジオだと女の人にやってもらってちょっとびっくりしました。でも普通に正常な普通のマッサージしかしてもらってないです。そういうお誘いとかもないです。フィジオに行ってしっかりリカバリーしてきます。試合前にここでパンツ一丁になってマッサージをしてもらっていました。動画に映ったか分かんないけど、セルビア結構ジョーラな人多いっす。そこもなんか自由でいいっすね。俺もジョーラの方が楽でいいんですけど、ダメなんじゃないかなって仕切っちゃう日本人らしい自分もいますね。でフィジオは今日スポーツマッサージだけじゃなくて、足首とか打撲したところのケアもあった。てかなんか打撲だと思ってたんですけど、別に大きくぶつかられたわけじゃなくて、ちっちゃいぶつかりだけど、お前の筋肉が弱いからとか、筋肉が疲労していたから痛みを感じているんだよって言われて、まあ、びっくりしたけど、確かにそれもあり得るなみたいな、まあ、そんな打撲じゃないかもしれないっていうことでした。まあ、そういうこともあって今日は結構5000円くらいしたのかな。まあけどサッカーを続ける上でも必要なお金というか、俺物はあんま買わないけど、こういう体験にはお金を使うんで、とにかくそういう費用感でした。あと YouTube で言っていいのか分かんないけど、下着つけないノーブラな女性も結構多くて、そこもびっくりする。なんかあんまでもこっちの人は気にしないのかなっていう、そういう文化の違いも感じます。
そういえばスポーツマッサージについて語り忘れていました。下半身だけじゃなくて上半身もほぐしてもらったんで、こうやって首もすげえ曲がりやすい。この首だけじゃないんですけど、上半身もほぐすことによって、サッカーって結構下半身だけじゃなくて上半身の連動でもある。例えば右足蹴るときはこの左腕を振るというか、まあ毎回振るわけじゃないんだけど、振った方が強いパワーを出せるというか、上半身の連動もすごい大事だから、上半身をほぐすことも大事。意外となんか下半身痛いなって時、下半身のその痛いところをほぐすんじゃなくて、上半身ほぐしたらあり意外と治ったぞみたいなことも結構あるんですよ。だから痛いところだけじゃなくて、体格というか右足痛かったら左手をほぐすみたいな、とにかく上半身もケアすることが大事っていうのはすげえ感じてます。だからこそ全身のいつも行くときはチョイスします。自分の席に到着。なんと隣に人がいない。ラッキー、横に寝られるぜ。こんな感じでね、今日は自主練場を見つけられて本当に良かったし、これからもあの自主練場でサッカーたくさん練習していきます。そして明日バリナバシナっていう南の方にある都市に明日の昼に移動して、で明後日からカップ戦トーナメントが始まるんで、明日準備していきます。トーナメントも気が楽楽しみます。こんな感じで今回の動画は終わりです。これからもこの YouTube チャンネルでは、22歳からサッカーを始めてセルビアで挑戦している俺の活動だったり、セルビアの生活情報とか文化とか言語とかいろいろ発信していくんで、ぜひいいね、チャンネル登録、コメントとか SNS のフォローもよろしくお願いします。ちなみにここは、まあ、俺のホテルの共用スペースというか、家の中で撮ってもあんま面白くないかなと思って庭に来ました。結構セルビアではジョーラー生活もセルビア人もしてるし、外人たちもめっちゃしてるから、まあ、俺もいいかなって。日本人だし周りがしてるから俺もしようみたいな考え方なんですけど、まあ別に悪い考え方じゃないですね。別に周りに迷惑をかけるわけじゃないし、このジョーラっていう生活が許されてるなら俺はジョーラの方が心地いいんで、全然ジョーラにもなるしっていう感じです。そんな感じで最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。